35歳からのビムシム、ビムシムレッスン TV オンライン特別企画、番外編実践編1、オートキャドマスターへの道。ビムシムレッスン TV オンラインは、こちらの YouTube チャンネルで、オートディスク社製品のオートキャドとレビットを中心に、便利な使い方、パソコンのトラブルの解決方法などを動画でお届けしています。おかげさまでたくさんの皆様にチャンネル登録いただいています。ありがとうございます。2020年の8月から、ビムシムを使いこなすことに的を絞ると称してお話をしてきました。そして2020年の11月12月はオートキャドというソフトについて中心にですねお話をしていっています。ご質問いただきました。オートキャドのバージョンアップを行ったが、以前使用していたテンプレートはそのまま使用できるのかどうかなんですが、こちらですね、以前使っていたもの自体ですね、テンプレートファイルっていうものだと拡張子がですね無理なんですが、そこを一回開いていただいたものを DWG で開くことができれば、それを使用するということが可能になります。テンプレートファイルはそのバージョンに限られてしまいますので、開くということは可能なんですけど、その下に落とすというところができないというところも覚えておいていただければと思っています。今までたくさんのオートキャドレビットのお話ですね、問い合わせいただきました。それに対する一問一答動画というのを作って配布をさせていただいています。またこのような時にご質問が多いと思われます。無料のオープンチャットを始めました。ビムシムレッスン TV オンラインのお問い合わせは LINE でお受けしています。いかがでしたでしょうか。本日のビムシムレッスン TV オンラインはここまでとさせていただきます。また次回お会いできますことを楽しみにしております。スノーオータムでした。